チャンネルへようこそ。
当たってればいい。
全然
私だけ美容師やってんの。そうそう自分のは自分でできないからでも自分でやってる人もいるよね。電車から外に来たらそうです。入るってへんよ。ビュート、ヘイト、どこに関してビュートコ行くの？そういう落とし物ですからね。もらっちゃことはね。全部もらってくる。もらってくるからね。ほっとく領域に行かないですからね。ないですからね。何がどうやってるか分かんない。ガヤってます。ガヤ。超可愛いから今ちょっといないんだけど。超可愛いよ。真似したり、もう終わるの。重い？最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントをよろしくお願いいたします。次の動画のご視聴をお待ちしております。